インターネットレディオ GoodAir.com 熊本、大分、佐賀、長崎、福岡、宮崎、鹿児島県、九州、トークバラエティ DJ ケンタロウ中村 1,2,3 おはようございます。今現在時刻は朝5時50分なんですけど、全然ね、動画の作成が進んでないので、ちょっとね、朝の散歩に今から出かけてこようかなというふうに思います。よいしょ。うお、寒い。ちょっとじゃあダイエットがてら歩きに行ってきます。やっぱ日曜日の朝なので、普段は結構朝6時ぐらいからね、うちの前ってめちゃくちゃ車が走ってるんですけど、全然いないですね今日は。寒い、まだ寒いな。いや今日は21本ね動画を撮るまでと息巻きながら、結局1本も撮れないまま朝を迎えております。結構マイクの調整とか、ね、難しくてその辺やってたんですけど、こっち行くとね、もう目の前に見えてる山が九州で一番低い山のやつなんですが、前ねフェリー乗り場はスタジオここにありますよっていうのでご紹介をしたんですけど、まあ、ちょっとせっかくだから行ってみましょうか。おお寒い、やべえな、結構寒いな。船はどうだろう。あ、結構いるかな。もう最近衝撃だったのがね、夜中にここに車止めに来る若い兄ちゃんがいて、車の中でお姉ちゃんとイチャイチャしてるのを何度も目撃してるんですが、この間ね全然違う姉ちゃん連れてここでイチャイチャしてたんで、すげえなと若いなと思ったりとかしたところだったんですけど、ここがフェリー乗り場の、まあ、昔の待合室みたいなところで、2階が今あれかな、なんかフェリーとか来る時の許可を出したりする管理事務所みたいになってるみたいですね。おお今日も船がおる。寒いわ。ちなみにこの海は球磨川と海がちょうどぶつかってるとこなので、よいしょ、川なのか海なのかどっちって言ったらいいんですかね。よいしょ。おー寒い、朝から水引いてんな。ソーナ君がここにタコがいるっつうんだけどね、クラゲは見えるけど、ていうか海なのかな川なのかな、これ。いやでも、まあ、海藻あるしね。っていうか結構これニナじゃね、食えるじゃんニナだ。何これ、これもなんか食えんじゃないの。あ取れねえな。おいちょっと来い、いいよ。これも食えるやつじゃないのかな。今度食ってみよう。いろいろね企画も考えなきゃいけないので、何を食べようかとか思ってるんですけど、これやっぱあれかな、しょっぱいのかな海だったら。あ海水ですね。完全に海水です。あじゃあじゃあめっちゃジーパン濡れた。いやいやいや、あでもこの夜明け感いいね。好きなんだけどな海は。結構一人でスタジオにいるのもだいぶ慣れてきたんですが、昨日の夜は吉村ディレクターが来てくれてね、遊びに5時ぐらいまでいてくれたので、すげえ心強く、そして何の編集もしてない時間2人で YouTube 見たりとかねしながら過ごしておりましたが、ここからすぐです、うちのスタジオはこの真裏になってますので、本当に皆さん来れる方は
遊びに来ていただければというふうに思います。今日ね、いつもと違うバッグで撮影してるんで、めっちゃカメラゆらゆらしてるかもしれませんが、ご勘弁ください。ちょっと新しいバッグを買ったんですけど、そのバッグがね、ちょいと、軽くてというか、まあちょっとまあ GoPro つけるのにちょっと微妙なんですが、あとこの電話ボックス、ここもね、熊本県八代市で電話ボックス10個見つけるまで帰ってくるなっていう大園ディレクターの企画をやったんですけど、放置しっぱなしになってるんで、まあ、あれの続きもやらなきゃいけないんですよね。どうしましょう。結構うちのスタジオの並び、ちょうどあの車が沼が止まってるのがうちのスタジオですけど、並びにお店ないんだよね、ほとんど。寒いね。そして意外や意外、誰とも会わないっていうね。よいしょ。おお、寒い。うわ、ボロボロ。おはようございます。はい、というわけで最近1日1回上り下りしている広島でございます。九州で一番低い山。こんな朝早く来たの初めてなんですけど、うおー、ここをですね、最近はとりあえず登って降りて、2階かな、2階登って降りてダイエットがてら運動はしてるんですけど、よいしょ、痩せんね、なかなか。はい、おはようございます。もう最近お堂に入ってちゃんとお参りせずに外から済まさせてもらってますが、はい、だいや、これはこれでね、それ橋やね、20秒ぐらいで終わるかもしれないけど、個人的にはいい運動になってると思うんですけど、逆にここにずっといて誰か来るかどうか試すとかね、いう企画もいいかもしれない。さあ、おお、鳥が。というわけでここでも頂上です。早い、はあ、おお、今まさに太陽が出るとこだ。まあ多分木しか見えてないですけどね。いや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 、あ、うちのスタジオ見えてる、見えてますね。屋根はめっちゃ古いけどね、なんか割れてるとかはうちのスタジオなさそうで、ただテレビのアンテナ線はなかったですね。残念ながら。まあちょっとその辺もね、どうにかしなきゃなと思っておりますが、まあ、そういうわけで動画はここまでにして、とりあえず今からあと30分ぐらい歩いてね、ちょっと運動もしつつ動画作成頑張りたいと思います。よいしょ、どうにか今日の夕方6時までに21本ストックをね作りたいと思ってるんで、ぜひ、皆さんインターネットラジオグッドエア見てやってください。以上です。あとぜひ Thank you for your listening. Good Air Dot com.Stay tuned. 九州をテーマに九州を盛り上げようと頑張ってお届けしていますインターネットラジオグッドエアでは、
現在皆様からの情報を募集しています。観光情報、イベント情報などなど、九州にまつわるものなら何でも OK です。お店の紹介をしてくれとか、そんなんでも全然 OK ですよ。原稿書いてくれるならガンガン CM とかもね流していきますので、ぜひぜひ情報をこちらまでお寄せください。お待ちしております。詳しいことはインターネットラジオグッドエアの YouTube の概要欄の方、こちらをご覧いただきまして、メッセージを送ってもらったり、メールを送ってもらったりと、そういった方法でこちらまで情報をいただければなというふうに思っておりますから、どうぞよろしくお願いいたします。お相手は中村健太郎でした。また次回よろしく。バイバイバイ。